幸福を実現させる。毎日のモチベーションを上げる。イチロー、大谷翔平が一世風靡している今でも、彼の名前を聞いたら何をした人か顔と容姿が思い浮かぶだろう。そうだね。野球選手だ。アメリカでも大活躍した選手だ。正解だ。スティーブ・ジョブズ。彼の名前を聞いても同じように浮かぶかね。ああ、アップルの CEO だ。まず結論を言う彼のプレゼンはみんな聞きたがる素晴らしさだった。これも正解だ。ではこの二人に共通することは何かわかるかね。野球選手がイチローさんで企業の大物がジョブさんだよな。共通することは天才なのかな、二人とも。あと有名ってことはわかるけど。それも正解ではある。確かに共通するところは有名人だ。そして使い切れないほどの財産を保有している。言い方を変えれば輝かしい栄光と財産を残したと言えよう。そして彼らの共通するものはある秘密を毎日実行していた人たちなのだ。秘密？やっぱり二人の成功には何かやっていたのか？知りたい。聞きます。ジャーナリング、書くことだ。紙とペンがあればいい。後で私が説明することを書くこと。これが彼らに共通することだ。それだけなのか？もし諸君が紙とペンさえあれば自分の人生を幸福にできるなら、君の夢が叶うとしたなら、書く瞑想、ジャーナリングの不思議を知りたいとは思わんかね？見せてもらおうか。この世の真理とやらを。諸君は今の生活に満足しているかね？何か物足りない。もっと充実したいと思ったことはないかい？もし幸福になることを信じることができるなら、君の悩みはもちろん、夢も書く瞑想、ジャーナリングが解消してくれる鍵かもしれない。私も実行しているから、諸君に詳しく説明しよう。何？そうなのか。やっていたんだな。やってやる。僕もやってやるぞ。教えてくれ。今回はただジャーナリングが人生にどのように影響するかを伝えるだけでなく、科学的根拠とイチローやスティーブ・ジョブズが毎日実行していた内容を大公開。さらに諸君がすぐに始められる具体的な方法までお話しする。人生が不思議なくらい良くなるシンプルなツールだ。間違いなく気分は爽快になり、諸君の夢実現の助けとなるはずであろう。ぜひ最後までお付き合いいただきたい。この動画は最後まで見る価値がある。なぜならこの動画が君の生活を変える可能性を秘めているからなのだよ。もし飛ばし見すると、その方法が断片的にしか伝わらず、効果を最大限に引き出せなくなってしまう。いわば武器の使い方がわからず、武器の最大の力を引き出せない状態で終わってしまうのだ。一語一句に君の人生を好転させるヒントが隠されている。科学の観点からも実証され信頼に値する世界的に有名な神経科学者メアリー・アン・ウルフ博士の研究では、ペンで文字を書くことで脳の活性を30から 40% 向上させるとされていて、スマホや PC では得られない記憶定着効果があるのだ。さらに成功者の間ではこのジャーナリングが習慣化されており、日々の目標達成と成長に重要な影響を与えていることが分かっている。つまり夢の実現に近づくための本物のテクニックなのだ。さあ見せてもらおうか。ジャーナリングがどのように諸君の人生を変えていくのかを。イチローとスティーブ・ジョブズがジャーナリングを行っていたことは、彼らの成功に向けた独自の取り組みの一環として知られている。彼らのジャーナリング習慣について詳細をお話ししよう。イチローのジャーナリング、詳細な記録。イチロー選手はキャリアの初期から日々の練習内容や試合の振り返りを手帳に記録する習慣があった。特に自分のスイングボールの感触、体調など細かくメモすることで自分の調子を客観的に確認し、長期的なパフォーマンスの安定に役立てていたのだ。自己反省と課題の確認。試合後に自分のプレーを冷静に振り返り、成功と失敗の要因を分析することがイチローのジャーナリングの重要な目的だった。
例えば三振の要因や良い打点の要因を記録して次の試合に生かすことでメンタル面でも成長を促していた。モチベーション維持。また日々の記録を繰り返し見返すことで成長の軌跡を確認しモチベーションを保つことにも役立てていた。イチローにとってジャーナリングは単なる記録ではなく自身の進化を感じるための手段であったと言えよう。スティーブ・ジョブズのジャーナリング、瞑想と自己探求の一環。スティーブ・ジョブズは禅や瞑想を実践していたことで知られているが、彼のジャーナリングは自己探求や感情整理の手段としても用いられていた。特に人生の方向性や会社のビジョンについて深く考える際に書くことで思考を整理し直感的な決断に役立てていたのだ。創造性とアイデアの記録。ジョブズはアップル製品のアイデアが浮かんだ際にノートに書き留め、後でそれを見返してインスピレーションを得たり、新たな視点からアイデアを育てていた。シンプルさとユーザー体験にこだわった彼の製品設計にこの記録が大いに役立ったと考えられる。目標やビジョンの明確化。ジョブズは日々の業務だけでなく、自分が成し遂げたいことや人生の目標についても書き留めていた。これぞジャーナリングの真髄だ。彼のジャーナリングは未来を見据えた長期的なビジョンや目標を見直す手段でもあり、それが製品開発やビジネスの戦略に反映されたのだ。イチローとジョブズに共通するのは、目標達成や自己成長のためにジャーナリングを活用していたという点だな。それぞれの分野での成功にジャーナリングが深く関与していたことがわかるだろう。すごい。ある意味日記みたいなんだけど、ちょっと日記とは違うよね。書いたものはずっと置いておくのか？鋭い質問だ。その通り、日記ではない。これは日記ではなく、我々の行動を実現させるために重要な記憶。これに大きく貢献するツールなのだよ。記憶？覚えることが重要なのか？その通りなのだ。説明しよう。ジャーナリングの極意。それは、照準を合わせた目標を忘れないからだ。そしてそれに向かって人生が動き出すからなのだ。ジャーナリングは今すぐにでも誰でも始められるシンプルな習慣なのだよ。君は小学校の頃、宿題なども含めて毎日よく字を書いていなかったかね？今でもその頃に書いたことって覚えていないか？そうだね。僕も鉛筆でたくさん書いたよ。100点取ったこともあるな。でも、なぜか今は新しいことがなかなか覚えられないんだけど。そうだ。紙に鉛筆で文字を書くということが大切なのだ。脳が老化で衰退しているわけではない。単純に書くことを怠っている世の中だから忘れてしまうのだよ。毎日が変わる。ジャーナリングが人生に与える奇跡的な効果。簡単だ。ジャーナリングには3つやることがあるだけだ。君の気持ちを紙に書く。今何を感じているかをノートに書いてみてくれ。感情、感覚、何でもよい。言葉にならないなら絵で表したり、一文字で気持ちを書いたり、むしゃくしゃしているならぐちゃぐちゃっと思いっきり塗りつぶしてもいい。今まで君がしてきたことを紙に書く。どんな人生だったのか、何が起こったか書いてみよう。嫌なことしか浮かばないならば、それでいい。次の3番の未来のページで悪いことが変わる未来を書けばいいのだ。人生の中で幸せだった時を書くのもいい。それをさらにリバイバルできる可能性もあるし、超えていける可能性もある。思い出せる範囲で何年のとか何歳の時どうだったと具体的に書くのがいい。そして大事なことがある。悪いこともいいことも感謝。これを忘れないでほしい。これが次につながるのだ。君が実現させたいことを毎日書く。妄想でもいいので紙に書こう。君のテンションやエネルギーが上がることでいい。もし何年後とか具体的にゴールがイメージできるなら、どんな先の未来でもいい。ないならないと書けばいい。続けているうちにそれが書き示されるようになるのだ。そうだな。夢が浮かぶようにしてほしいと書いてもよいな。君が何を感じているか、今までの人生からどのように変化したなら最高の人生かを書いてみよう。人生が徐々に良くなっていくはずだ。すごい。
テンションが上がってきたぞ。僕もやります。ジャーナリングは心と頭を整理し、自分の進むべき道をはっきりさせる最強のツールなのだ。ここからは科学的根拠について説明しようか。科学的根拠。まず、手書きすることで精神的サポートがされるのだ。心が癒されるのだ。そうだね。部屋を片付けたりする感じに似てるぞ。なんだかスーッとイライラがなくなるぞ。感情や考えを書き出すことで、ストレスや不安が軽減され、心の安定につながるのだ。写経というのをご存知かな？あれは、心がスーッと楽になるというフレーズで、大ブームになったことも記憶に新しい。実はこれ、書くことで、ストレスや不安が軽減されるからなのだ。そうなんだね。でも、お経の意味ってわからないよな。難しいよな。一体どういう意味かわからない。でも、今の自分の気持ち、今まで自分がしてきたこと、自分が達成したいこと、そういったことを書くなら、より効果的だし、やりやすいよな。その通りだ。しかし諸君の中には、スマホや PC でタイプした方が早くないか、楽だしデータも管理しやすいし、と思っている君。そこの君。すまんな。書くことで脳に記憶できる力が変化するのだ。先ほどアロム君が言っていたように、大人になり、なかなか新しいことを覚えたりできないと。それは書かないからなのだ。書かないイコール覚えられないのだよ。脳科学の観点から分析結果をお伝えしよう。アイス博士、説明を頼む。はい、皆さん、冷たい冷たい。アイスエイジだよ。脳といえば僕の出番だよね。手書き、タイピング、スマホの文字変換、それぞれに異なる脳の活動パターンがあるんだけど、特に手書きは運動皮質や感覚皮質、記憶に関与する海馬などがより広く関与し、タイプやスマホ変換に比べて多様な脳活動が発生すると言われているんだ。MRI や fMRI 研究で約 30% から 40% 程度の脳活動の差が示唆されているんだ。30% だよ。大きいだろ？この手書きとタイプの脳活動差を論じた有名な脳学者はスタニスラス・デアンという人で、手書きとタイピングの脳活動の違いについて研究を進めており、特に手書きの方が記憶力や理解力を強化すると主張しているんだ。こうして手書きが脳内で活性化するプロセスが多く、記憶や理解、思考を支えるための重要な役割を担っているとされる一方、タイプやスマホ変換は認知処理の異なる経路をたどり、手書きほどの記憶定着や深い理解にはつながりにくいとされているんだよね。OK、以上だよ。Everyone、アイス、エイジ。おっと、ジャーナリングは目標達成を加速させると言われているんだ。僕も実感しているけど、加速するよ。日々の目標や行動を書き出すことで、達成度が上がり、人生に明確な目標意識が生まれるんだ。脳科学者のさらなる研究によれば、ジャーナリングには脳にプラスの影響を与えることも分かっているよ。ストレスホルモンであるコルチゾールを低下させ、脳の幸福ホルモンを高める効果も確認されている。また、定期的な振り返りが自己認識を高め、自己成長を加速させることが証明されているんだ。素晴らしいよね。OK。じゃあ、グッバイ、ジョジョ。うりー。さて、ここでは一般人に近い人物がジャーナリングをしているという実例を紹介するね。楽天の三谷社長や安いで有名な夢グループの石田社長もやってるそうだよ。すごい売り上げを上げている人もやっぱりやっているんだな。石田社長曰く、ジャーナリングを通じてメンタル面でのパフォーマンスを向上させているようだね。要するに、結果を出している人はみんなジャーナリングをしているんだね。さすがだな。もし君たちの周りに成功している人や仕事ができる人がいるなら、習慣的に毎朝何か特別なことをしていますかと聞いてみたらどうだろう。その人が君にその秘密を教えてくれたなら、それは本当に君を応援してくれる友達になれる人かもしれないな。もしかしたらその人もジャーナリングをやっていると答えるかもしれないな。さて、ではジャーナリングをすることで
どのようなステップが見えてくるのだろうか。ジャーナリングを通して諸君も簡単な問いを自分に投げかけるだけで次のステップが見えてくる。例えば今日は何を達成したいか、今不安に感じていることは何かというような問いが自分を深く知るきっかけとなるのだ。そのステップが見えるということが大事なのだよ。見えてくることで自分はどのようなアクションを起こそうと自然とそのように動いていくはずだ。見えるぞ。さて、では君が今日から始めるにあたってまずはシンプルに1日3分でいい。朝または夜にノートを用意して自分の気持ちや今日の出来事を書き出そう。最初は短い文章でよい。慣れてきたら目標や改善点などを追加していくとより効果が実感できるはずだ。そうすることでさらに夢が実現化するようになってくる。私は毎日がこのノートによって動いていると実感できるようになってきた。だんだんと文字も多くなってくるぞ。自分が決めたやりたい時間でいい。それがストレスになっては元も子もないからな。ぜひスタートしてくれたまえ。さて、私がジャーナリングを身近な人に勧めて成功した事例をお伝えしよう。彼は会社のストレスでメンタル的に参っていたのだが、瞑想の効果もあるジャーナリングを伝えると、彼は自己成長のためにやってみると前向きになった。そして1年後に会社で大きなプロジェクトを任されるまでになったのだ。すごいな。どんな会社なんだい？そしてどんな結果が出たんだい？ゲームソフト開発の会社なのだが、スマホゲームの開発で85億円のプロジェクトだったそうだ。彼は日々の積み重ねが自信となり、見事に大きな成果をもたらしたのだ。今は明るく日々を過ごしている。もちろんジャーナリングも欠かさずにな。さあ、君も今日から始めてみよう。まずは簡単なステップからでいい。ストレスになる必要はない。ペンとノートを準備して、例えば寝る前に一つだけ今日を振り返りながら良かったことや改善したいことを書いてみよう。それから今の気持ち、過去、そして夢を書くという順にステップアップしてみるといいと思う。だんだんやっているうちに習慣になると毎日やらないと気持ち悪くなるはずだ。紙に書く、手が動く、脳が動く、意識にすり込ませる。人生が変わっていく。諸君もぜひ今から始めてくれたまえ。やってやるぞ。僕も行きまーす。最後までご覧いただき感謝する。この動画を通じてジャーナリングが諸君の生活に少しでも役立つことを願っている。夢を書くことでシンプルにそれが叶えば素晴らしいものだな。こんな機会はそうそうない。願いが叶ったという君、ぜひまた戻ってきてコメントも書いてほしい。チャンネル登録と高評価もお忘れなく。勝利の栄光を君に。